ついていない人必見2023年10月後半運勢巻き返し法。はい、運勢巻き返しというやつは、はい、毎月毎月、まあ、今月の運勢ってあるわけなんですけども、まあ、今日25日ですが、まあ、前半どうもあんまり良くないなという実感のある方は今からでもこういうことをやっていただくと少し巻き返せるよというのを、ご紹介する、月半ばにやるコーナーと、はい、で普通の人の感覚だと、ごめん今日24だね、失礼しました、俺今25って言っちゃったけどね、24日じゃもう遅いじゃんって思うかもしれませんが、はい、占い的には月の最初の1週間ぐらい1日から7日ぐらいまではまだ前月度に入りますので、はい、まあまだまだあの後半というふうに言っていいかと思います。はい、で、10月の場合はですね、巻き返し法は大きな声で喋ることという非常にシンプルな方法になっております。まあ、いつもよりちょっとこうね、大きめに声を出し、うん、であとその場所場所によってね、場によってここはでかい声出せる場じゃないんだよみたいなのあると思いますから、うん、そういう時はまあせめてハキハキと滑舌よく喋っていただきたいということでございます。はい、まあ今もちょっと自分でこうやりましたけど、やっぱりそう意識して喋ると、少しスピードを落としめになるかもしれませんし、ね、はい、まあ、一言一言をしっかりとという形になります。うん、まあ、普通はそれやってあの嫌がられることはないと思いますので、ね、はい、むしろ喋り手の、マナーというか、うん、伝えるために喋っているならば相手が分かる喋り方をしなきゃいけないよ。そうです ね独り言ならいいんですけれども、はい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 、昔あの怪物ランドさんという3人組がいらっしゃって、今それぞれピンで活躍してらっしゃるんですけれどもね、はい、赤星翔一郎さんとかですね、はい、郷田穂積さんとか、あと一人名前出さないと怒られる平光拓也さんとかですね、はい、まあ、この方がやってたんですけど、その方々のネタの中でですね、うん、ネタというか、まあ、エピソードの中で独り言を噛むやつって話があったんですよ。でなんか仕事終わりにこう ロケバスかなんかでこうやってもう相方がこうやってもう 眠いというかこう寝てると、うん、でも、こっち側でですね、もう一人がなんか独り言をブツブツ言ってると、はい、で独り言をボソボソって言った時、あ、噛んじゃったとか間違えちゃったってこう言ったっていうのがあるわけですよ。で本人はその時起きてたまたまこう聞いてたんだけど、これはまずいと、あの寝言を噛んだなんてバレたら俺は殺されると思ってですね、ネタ振りを続けたっていうネタがあったんだけど、どうかな、独り言って間違えたとかありますかね。いや、普通どうなんすかね、噛むってのはまあ口が重くて動かなくてってことあるかもしれないけども、まあ、間違えるも何もない正解ないですもんね。だってまあまあ独り言ですからね、はい、占い業界だとその昔にですね、エレクトーン占いとかいうのをやってらっしゃる方、おじいちゃんがいましてですね、はい、確かエレクトーンこう引いてるとトランス状態に入ってこうお告げの言葉が出てくるみたいなのがあって、でその時はもうトランス状態だから意識を失ってるっていうわけなんですよ。はい、でも確かたけしさんの番組かなんかに出た時にやってみせるよって話でこういうふうにやってたんですよ。そしたらトランス状態に入ってるはずなのに途中で、あ、間違えたって思わず言っちゃったってなってですね。いいですね。散々ネタにされていたというのがありましたけれども、たまんないですね。ということで、はい、10月は滑舌よく、できれば大きい声でハキハキと喋りましょう。はい、皆さんぜひそこ注意してやってみてください。今日もありがとうございました。もう芸人さんいつもそうですよね、ハキハキ大声で喋ってますよね。まあ比較的多いとは思うんですけど、みんなやっぱりボリュームぶっ壊れてる人多いですよね。そうですね、だから居酒屋とか行くと恥ずかしいですよ。我々昔だって長谷川さんと収録終わって帰りに電車の中で喋ってる時もね、はい、うん、もう何度もちょっとボリューム落とそうよって言ってですね、もうでけえ声で喋りやがってってのありました。しょうがない、これはやっぱ今もここビーチ部ですけども、はい、大きくないと届かないですから。そうですよね、我々だからそれが染みついてるんで、どこでもあの声量じゃないと届かないと思ってしまって、いやいやいや、もう十分届きすぎてますんで皆さんの中で声大きいって芸人を見つけてください、よかったら。はい、今日もありがとうございました。はい、それではまた明日もご覧ください。また明日。はい、また明日。